あなた様の存在は主様の災いとなります。来たれ、いとも賢き遥か高き御国の門を開きたまえ。暴れたるかな。主様、ありがとうございました。先にお待ちしております。何時らに祝福あれ。神にでもなったつもり？どうして。間一髪ってとこだね。今のうちに早くその子たちを。ウルウル、サラーナ、ぶつけ。今お助けします。無茶な真似を。そんなことをして喜ぶとでも思ったか。主様、どのような罰でも。それがしのためにしたことをどうして罰することができる。こいつはあのまま続けていた。その負荷に二人の体は耐えられなかったかも。術式の途中で破られたことでかえって助かったんだな。ふーちゃん、あまり無茶をしないでください。姉様といえども一人で動くのは危険なのです。ごめんね。でもそんなこと言ってられなかったから。あなたらよ、なぜ人の真似事をしている。黙りなさい。辛かろう、寒かろう、黙れと言っている。そなた邪魔だ。何？おそらく何かしら制約があるのかと。大きな力には代償が必要ですから。しかしあの力、まさかまくれてるか。なんじゃと。なぜクオンが。いえ、ですが何か。言われてみろ、確かに似ている。だがまくるかをつけていないクオンが今日。お前一体。腹からよ。まただ。頭に直接、静かでありながら心に突き刺さるように響いてくる。我らは信念なるもの。ここは我らがあるべき場所ではない。またそれが腹から、どういう意味だ。もしかして
クロモリコ、この声が。解脱は小さき世のマシンを解き放ち、少々見たら哀れなるから、誰も我らを見か愚かなるかな。人の殻を捨て涅槃を迎え、何時よ。黙れ！なんじゃ、ありません。クオン様、黙れ。これ以上我の心に囁き続けるな。我は人だ。断じて何時の腹からなのではない。まさかあの声、やつ腹からと呼びかけていたのは自分ではなく、なるは祝福、我は何時らの父に祝福、解放者、慈愛の夫、我が子らよ、何時らの神父より心を願き。まさか、お父さん、お母さん、なんで死んじゃったの？小さきも。誰？小さきものよ。望み？その望み、苦しみより解放し。じゃあ、どうかお父さんとお母さんに会わせてください。よかろう。仕方、聞き届けた。こっちへおいで。私たちはここだよ。泣かないで。さあ、こっちへいらっしゃい。お父さん、お母さん。さあ、これからはずっと一緒よ。永遠にの。さあ、願いは。金が欲しい。金さえあれば壊れた店だって建て直せるんだ。せめてこの体を自由に動けるようにと。俺はもう三日前から何も口にしてない。飯を腹いっぱい食わせてくれ。一人では死にたくない。どうせ死ぬなら大好きなあの人と一緒に。その望み叶え。金だ。金がこんなに。夢のよう。西だ。あなた、会いたかったわ。お前。体が金に。よし、やめろ。飯、もっとだ、もっと食わせろ、飯よ。嬉しい、ついに一つになれるのね、愛しいあなた。体が、俺の体が溶ける。さあ、何時の願いは。なんだこの声は。頭の中に何かの声が響いてきます。望みって？
そんなん決まってる。うちはやめよ、何も願うな。え、水面だ。この声に耳を傾けてはならぬ。心を無に、絶対に何も考えるな。おい、どうした？大丈夫か？分かっちゃいたが、こうして目の当たりにするときついものがあるね。厄介なことになりましたね。一番恐れていたことが起こるとは。遅かったか。私は…くっ、まさか願いを。大丈夫、何でもないかな。何でもないのなら、なぜそうも苦しそうにして。それよりみんなを早く。大抵のもの、願いが叶うという誘惑には抗えない。今は無事でも、一瞬でも心の隙を突かれたら、やむを得ん。もはや惜しそう。下がれ、惜しと。何、やつは俺の獲物だ。兄者をコケにしてくれた三日月。貴様は兵を下がらせ、見物でもしてるね。その願い、叶え。刻まれた記憶から作り出された写しも。無意識に願っちゃったんだね。多分お兄さんを超えたいとか。ごめんね。でも私も覚えがあるからわかるんだ。そうか、兄者を超えたいか。ああ、確かに言われてみればそんなことを考え、幼い頃から喧嘩だけは負けなしで、殴り飛ばせばそれで勝てるのでは。だが結局はできなかった。だがそうか、兄者を超えたいとは。に、てめえ、王子さん、兄者の生き様をコケにしたばかりか。この生でもてあそぶか。三日月様、心中察する。すまな、オシトル。俺は兄者の、それが偽物だろうと、兄者が迷い出たというのなら。あれを一人でか、時君は。誰に言っている。うじゃう。では梅雨払いは我らが引き受けるとしましょう。チーと梅雨にしちゃでけえが、まあ周りのうじゃうじゃいる呪いどもと一緒に相手をしてやるかね。メナハイ殿、クロウ殿、そのすべてを私たちが受けたまわりましょう。迷ってる時間はありませんわよ。ためらいは無用。おのがなすべきことをなされよ。その代わりクーちゃんをお願い。クーを守って。わかった。ヤマトの兵で動ける者はトゥスクルの者たちと共にここを死守せよ。この先は我々だけで行く。ですが兄上は。心配するな、キュー。それがしは倒れぬ。それにこの状況でそれがしが後方に